取れちゃう。袋ごと。玉ねぎの皮が出てくるね。俺これ添えとる意味あるんかな、いつもこうやって。加えとかな、危ない。そう。やってみる。鼻の穴に入れる。もっとやっぱ火つけなあかんじゃん。買い物行かない。もういかない。行きたいんだけどな。両手の腹。行くぜー。いや、わかんなかった。玉ねぎが甘い。でもまあ味が薄まるんだよね。絶対美味しいやろ。ネギがすごい美味しい。ネギ入れた。玉ねぎ。オープン。何が変わったんかな。適当に入れる。ただ見るといいじゃん。感じで。いただきます。